4世紀中頃に作られた前方後円墳で、72年前、地元の中学生たちも参加して行われた発掘調査で、3つの石の棺、石棺が埋葬されていることが分かりました。石棺はいずれも調査の後埋め戻されましたが、丸亀市は保存状態などを調べるためにこのうちの一つを再び掘り出し、現地で市民に公開しました。昭和25年の調査に当時中学3年生で参加した長尾敦子さんも見学に訪れました。こんな立派なあの石棺が埋まっていたんやないと改めて感心しました。丸亀市によりますと、石棺に著しい劣化は見られないということで、市は今後他の2つの石棺も再び掘り出して調べ、回転山古墳の保存整備の検討に生かしていきたいとしています。